今週もグロッシュリーズチャレンジ始まります。後半はデジタルクーポンについて皆さんにご紹介したいと思います。はい、皆さんこんにちは、ゆうなデリーです。お元気ですか？今週ももちろん行ってきました。グロッシュリーズチャレンジですね。今回はですね、3軒行っています。サムズクラブ、ダラーチュリー、ボルマート、この3軒を回ってきました。どんどん行きますね。それでは、まずはですね、週間のメニューからいきましょうか。はいはいはい、こちらの方が1週間分のメニューになってます。日本語バージョン、ドン。はい、こんな感じですね。はい、じゃどんどん行きます。こちらですね、本日の円相場の方なんですけれども、110.68 ということで、だいぶね、結構高くなってますね。今回はね、円高になっております。はいはい、ということで、行きますね。円に換算して皆さん見てみてください。それではですね、サムズクラブの方からいきます。サムズクラブ、キュウリ、うちらねキュウリって呼んでるんですけど、これね、日本でいう普通のあのオレンジ、皮手でこう剥けるねオレンジの方になります。これね、すごくいいスナックなんですよ。一番下の子大好きで、これ買ってきてくれっていうことでこれを買ってます。最近ね、後でまあ話しますけど、スナックが恐ろしいことになっています。はい、いつもの通りのシリアル、3つですね、ダラーチュリーの方で買ってきました。なんだ、まあ、週末だけ、土日だけシリアルの方を子供たちに食べていいよっていうことですね。で、1個ずつ持つのと、主人の夜食用に1個、買ってきてます。で、シリアル食べてます。それではサムズクラブの方行きますね。なんかね、私忘れてるような気がするんだけど、まんま行きましょう時間がないんで。はい、まずはこちらの下の方から行きましょうか。ディナーロールっていうあのパンを作ろうかなと思って、このパンに使うイースト菌ですね、こちらの方買ってきました。あとランチに使うスナックの、コーンチップスですね。コーンの粉で作ったチップスになります。これね、お弁当に持たせてます。ポテトチップス、これはねスラッピ状作りますので、その時の付け合わせの方に使いたいと思います。お食事としていただきます。トルティーヤチップス、こちらはナチョって言われるね、あのバーベキューナチョを作りますので、なんかね、日本でいうとスナックみたいなもんなんですけど、よくねアメリカの方ではアパタイザーとして使われてますけど、もうねちゃんとしたお食事もなりますので、それも食べていきたいと思います。あとはいつもの通りのプレッツェルですね、こちらの方も、スナック兼ランチっていう感じで持っていってます。はい、こちらの方はブレッド関係多いですね。サンドイッチ用に使うトースト、ハンバーガーバンズ、ハンバーガーがどうしても食べたいということだったので、ハンバーガーの方を作りますので、ハンバーガーバンズ、このホットドッグバンズはスラッピー状にね、使っていきたいと思います。あと子供がねポロポロこぼしちゃうので、ホットドッグバンズの方が、スラッピ状にはすごい向いてると思います。で、使ってます。あと卵ですね、これもねゆで卵にして、ランチに最近主人 と、長男がね持って行ってるんですよ。なので先週ね60個、まあ先週 のチャレンジ見た方には分かるかもしれないんですけど、60個の卵買ったんですけど、もうねなくなりそうなので、買ってきました。あとはオイルですね、天ぷらの方を作りますのでオイルがいるっていうのと、クラッカー、これ塩だけ、塩味のねクラッカー、シンプルなやつなんですけれども、これもスナックに使っています。あとねランチ用に持っていく、パックに入ったねジュース、こちらの方も買ってきてますね。野菜の方はですね、ポテトですね、このポテトを、シェパードパイ、そちらの方に作りますので、マッシュポテトをねこれで作るために買ってきてます。あとね、天ぷらにいつも作るやつなんですけど、ハラペーニョにねクリームチーズ詰めて揚げてるんですけど、これね主人大好物なので、それを作っていきたいと思います。はい、こんな感じですね。はい、恐ろしいですよ前回の繰り越しの方が、$15.28、日本円にしまして1740円の繰り越し料金になって、今週はですね、お給料日の週ではない週なので
ちょっとだけ買ってきてるはずなんですけれども大変です。はい、まずはね、ラの方行きましょう。ダラーチュリー、いつもの通りの3、あの全部のね商品が3ドル1ドルで売ってまして、あの食品には基本的にタックスがつかないので3ドル、サムズクラブの方が6ドル48セントですね。はい、ウォルマートの方が24ドル67セントということで、トータルの方が34ドル13セントの違う34ドル15セントということで、はい、あの達成なりませんでした大変悲しいこんなに大幅に、ね、なることはなかったんで、今までないんですけどね、なっちゃいました。はい、前回の繰り越しの方が15ドル85セントですので、オーバー、予算オーバーが18ドル80セントですね。はい、日本円に換算します。日本円で言いますとトータルの方が3780円ということで、オーバー金額が2025円ということになりますので、すごい大変です。はい、この理由の方を私は分析をしてみました、自分なりにね。どうしてこんなになるのって思ったら、やっぱりスナックですね。これがね、スナックとあとお食事の方も、息子たちが今ねどんどん成長してきてまして、一番下の子が 8歳、今度9歳になります。で、長男が11歳、こちらがねめちゃめちゃ食べるんですよ。なんかね、作っても作っても食べてしまって足りないっていうことと、あと主人が最近ジムに通い出しまして、筋肉増強のためにプロテインがかなり取りたいみたいで、あのゆで卵も必ず入れてくれっていうことで作ってるんですけど、もうね大変、これでどうしたらいいの私みたいな感じで考えたんですよ。で、考えた末にですね、最近ねクーポンというものを使ってみようと思って、クーポン使ったことある方いらっしゃいます？アメリカの方で。なんかねややこしいんですよ。うん、まあ詳しくね後で説明しますけれども、ということで今ですね、アメリカでホットになっておりますデジタルクーポンとなるものを皆さんにご紹介したいと思います。これをねもうちょっとね食費の糧の方にあの回していきたいななどと考えております。どうでしょうということで、後半戦のデジタルクーポンの方をお楽しみください。じゃあ、あのグロッシリーチャレンジは来週もやりますので、また見てくださいね。それではまた来週、バイバイ。突然ですが皆さん、クーポンって使ったことありますか？最近息子がすくすくと育っていくのと同時に食欲が旺盛で、1週間分のお買い物の金額がどんどん上がってきています。今のところね収入が限られていますので、この状況をどうしようかと考えていまして、よく聞くクーポンってどうなのかなと思い調べて試してみましたので、今の時点で私が分かったことを皆さんに紹介していきたいと思います。よかったらお付き合いください。私はですね、今アメリカのテキサスに住んでいますので、日本に住まれている方には興味が持てないかもしれませんが、ほうほうこんなものがあるのかぐらいに受け止めていただけると嬉しいです。アメリカもしくはカナダ地区にお住まいの方はお得情報です。何かの参考になれたら嬉しいです。それでは始めてみましょう。まずは昔から雑誌や新聞についてくるクーポンです。これは YouTube などでたくさんの動画が出ていますので、皆さんにもこのクーポンの凄さが分かりやすいと思います。確かにすごいんですけれどもはっきり言います、私には向いていません。というのはエクスパイアという期限切りがあるということと、このメーカーのこの量のこの商品というようにこうかなり制限されてしまうということなんですよ。私はですね、買い物で何を買うかに重点を置きたいので、このクーポンがあるから、このメーカーのこの量のこの商品をなんて探し求めてからのいちいちの購入にはかなりのエネルギーを消耗してしまいます。また動画で見ていただけると分かりますけれども、主なクーポンラバーと言われる方は買いだめしている状態で、たくさんの商品をペントリー以外の場所に多量に保管してある方がほとんどですから、この場所が必要になってきますし、あまり好きでもない商品を貯めすぎて結局商品の期限切れで無駄にしてしまっている方を私は知っています。
さらにお店ではクーポンを好まないところもあったり、レジの方の認識不足のためにせっかく切り取って持っていたクーポンを使えない場合もあります。ある YouTuber さんは行くお店の社内規定のクーポン項目をコピーとして持っていくのを勧めていまして、レジで揉めた場合には役に立つと言っていました。これもね、またかなりのエネルギーを消耗してしまいますし、これではただでさえ大変な1週間分の買い物が億劫になってしまいます。さて、長々と説明してしまいましたけれども、以上のことで私はクーポンを使おうと頑張った時もあったんですけれども、諦めてしまいました。しかしですね、このところデジタルクーポンというものが進化を遂げていまして、これなら私もできるんじゃないかと思い、ちょっと試してみました。それでかなりいい感じだったので、これは皆さんにお知らせしないとと思いまして、この動画を作っています。今のところで私が知っている、使っている6社を1つずつ説明していきますね。デジタルクーポンを扱っている会社を説明するにあたり、おそらくね、皆さんが知りたいだろう項目を5つ挙げてみました。この順番で紹介していきますね。はじめに、どこにあるのか、いつから始まったのか、現在報告されています実績、利用者が持っていますコードナンバーからのエクストラボーナス、これ私のコードナンバー載っけときますけど、この動画はスポンサー付きではありませんので一応言っときますねそれからどのような形でキャッシュバックが行われているかを説明していきます。会社によっては明確にされていないというか、まあ私の力不足で見つけられなかった部分もありますけれども、まあどうしても、ね、気になる方は頑張って見つけてください私の見つけたできる限りの情報を皆さんにお届けしていきます。また実際使っている模様も後半に見せていきますので、お楽しみにしていてくださいね。それではまず iPod からです。ピンクを基調とした可愛らしいロゴですが、私のお気に入りサインには入っている会社です。1から3の場所は日にち、実績などは、画面を見ていただけますでしょうから飛ばしちゃいますね。ウェルカムボーナスと言われる入会時の特権は普通に登録すると10ドル。利用者からのコードナンバーを使ってからの登録では15ドルももらえちゃいます。しかしこれは登録後14日以内に5ドル以上のキャッシュバックがあるほどの利用を行った方に限ります。ここがちょっとしたキャッチですよね私のコードナンバーは下の詳細欄に載っけておきますので、よろしかったら使ってみてください。キャッシュバックの受け取り方法は、登録時にご自分の銀行の口座かペイパルかを聞かれますから、これを選択します。それでは実際使っている様子をお見せしていきますね。まず行くお店を選択した後に、各商品の、ね、クーポンがありますので、自分が買う予定の商品を選択します。それからここは私が気に入っているところなんですけれども、お目当ての商品のクーポンがなくてもレシートを、ね、送るだけでキャッシュバックがあります。こんな感じにね、まずクーポンを選択しまして、それからですね、お買い物の方に出かけていきます。入ってきましたら、またね、お店の方を選択しまして、レシートの QR コードを読み込んで送っておしまいです。簡単でしょお店のによってはですね、 QR コードがついていないものもありますけれども、その時はね、バーコードかレシート全体の写真を送ります。キャッシュバックはね、微々たるものなんですけれども、チリも積もればね、なんとやら少しずつね、食費節約をしていきましょう。少しね、時間が長くなってしまいましたので、今回はすいません、これで終わりとさせていただきます。まだね、あと5社残っていますので、次のね、お給料曜日のない週に引き続き紹介していきたいと思います。またね、会社によってはね、少しずつシステムが違いますので面白いですよ楽しみにしててくださいね。それとよかったら、感想などお聞かせいただけると嬉しいです。コメント欄の方にね、書いててくださいね。それではまたお会いしましょう。またね。Why do I feel like I linger?
linger between the words to say, eh, to say the words you remember. Subscribe to the channel and hit the notification bell to get notifications to all our videos. And if you like this video, please hit that like button.